明けましておめでとうございます。ガウリングマシンです。年末から1月10日ぐらいまでかな、ずっとインフルエンザで寝込んでて、で全然初詣行けてなかったんですよ。今1月19日なんですけど、まあちょっと19日間ぐらい遅れた初詣に行ってこようと思います。初詣って2個あるじゃないですか。氏神様と、あともう一個ちょっと忘れちゃったけど、まあだから音楽系のところだ、音大受けたい人とか、ちょっと音楽の仕事頑張りたいっていう人がにご利益があるところに行ってみたいと思います。まあ、ちょっともう1時だから着いた頃に夕方になりそうな気もするけど、まあ行きましょうか。アンマン、じゃあ最後まで付き合いください。ここは江ノ島、まあ、結局車で2時間ぐらいかかっちゃったからもう夕暮れ時なんだけれども、まあやっぱり海が近いから海鮮が有名なんだけど、で特に江ノ島はシラスが有名なのかな。生シラス禁漁中。まあ今は禁漁中だから生シラスは食べれないみたいだけど、観光名所だからか多くの食べ物が。で目的地はここ江ノ島神社。手を洗って洗うふりをする。で清めた後はハンカチとかで拭いちゃいけないって知ってた？今年も仕事がたくさん来ますように。とりあえず触っとこう。なんかくぐるといいことがあるらしいけど、よくわからん。でここが目的の場所。ここは日本三大弁財天になっていて、その中の一つに音楽の神様がいる。館内撮影禁止だからな。今年はただ旅するだけじゃなくて、作曲家らしい旅のやり方をしてみたいな。多分無理なくて、恋愛系の成就もあるのかな。仕事、周囲との協調も大事だが、個人の力、個人頑張ります。神様、部屋もらったと。辺りはすっかり暗くなり、江ノ島の展望台の近くにあるここのカフェ、超おすすめ。江ノ島でこれからライトアップがあるらしいんだけど、まあでも去年も見たし、まあいいかな。よし帰ろう。
そういえば江ノ島って猫が多いんだよね。いい匂いにつられて、晩飯何食べようかな。よし決めた。晩飯は地元の回転寿司。これが俺の初詣デイ。江ノ島やここら辺周辺はいろいろ面白いスポットがたくさんあるから、また来てみようかな。あとだいぶ遅れたけど、皆様明けましておめでとうございます。チャンネル登録もよろしくね。